特撮映画というか、まあ、映画映像の話をちょっとしようかなと思います。皆さんこういう話を考えておられるっていうことは、映画はやっぱりお好きですかね。例えば釣りが好きな人集まってって言って、釣りが好きな人が集まったとした時に、それは仮にいろんな種類の釣りがあったとしても、そんなに話が割れるというか、喧嘩になることがないと思うんですよ。ただ映画が好きな人が集まって、じゃあそれ仲良くみんなで話せるかっていうと、これ結構危険なものがありませんかね。もうあの映画が好きなやつとは仲良くしたくないっていう、そういうことが起きがちなんですよ。だから僕なんかもこう映画撮ってるっていうと、ああ映画好きなんですっていう人が来るんですけど、ちょっと警戒しながら、あまり自分の好みとか言わずに、そういう話をしがちだなと。でそれはなんでそういうことになるかなっていうのを考えたんですけど、やっぱり映画って一言で言っても、これがいろんな種類があるんですよね。もう全然もう似ても似つかないような要素が入ってると。例えばこの皆さん書かれているようなストーリーを重視したような映画っていうのもありますし、まあ、ストーリーとしてはなんだかよく分かんないなんてことはないんだけど、役者の演技がもう面白くて見てられるってあるじゃないですか。あとはこの映像が綺麗で、絵画とか写真とかを見てるような感覚で、その映像美で見せる映画、それからまあ私は大好きなんですけど、ブルース・リーのアクション映画みたいに、もう体育会系の、身体能力を見せるような、そういう映画もあると。あと音楽を使ったようなこのミュージカルとか、そういう、音楽の要素が強い映画っていうのもありますよね。そういうふうにいろんな要素があるんで、単に映画とくくってもなかなかこう共通項が見つからないと、っていうことがその喧嘩の原因じゃないかなと思うんですけど、ただその映像っていうものの共通点は何かなっていうのを考えると、映画っていうのは基本的にもうイミテーションの塊だと思うんですよ。嘘の世界、まあ一番の嘘っていうのは、もう映画カメラでこう撮ってるような映像っていうのは、この枠があるんですね。フレームがあって枠があると、今ここでこう撮ってるところに自分しか映ってないんですけど、この外には何人いるかは分かんないんですよ、画面の中では。そういうこの枠を区切るという時点でもう嘘が始まってるんですよね。で例えばですけど、河原があるような川をちょっと想像してほしいんですが、その川には水がこう流れていて、河原にまたちょっと不法投棄されたようなゴミがあったりとか、魚の死骸があったりとか、そういうごく普通の川があるとする。でそれをどう撮るかなんですけど、もうゴミが入らないようにフレームを切って、でキラキラしたこの水面を撮ると、そうするとそこはもう水がきれいな川になると思うんですよね。何も嘘はついてないんだけど、そのゴミ越しに皮を取るとか、その魚の死骸をわざと入れ込んで取ると、言うともうこれはなんかちょっと化学物質が溶け込んだ魚も住めないような汚い皮っていうふうに見えると思うんですよ。何も嘘はついてない、いないの。それがこの映像のちょっと特徴の一つだろうなというふうに思っていて、で、まあ、そういう嘘があると。それからこの嘘っていうのは今言ったみたいにフィクションだろうがドキュメンタリーだろうがやっぱり同じような嘘が入ってるんですよね。ちょっとこの映画とはずれますけど、例えば報道の映像なんかでもやらせやなんかでこう捏造しなかったとしても、そのカメラマンがどこを切り取るかによって全くもう印象が変わってくると。照明の位置だけでももうだいぶ人相も変わって見えますしね。そういうようなことで嘘をつきやすいのが映像だと。それからこの嘘の一つ、フィクションのドラマを撮ろうと言った時には役者さんが出てきて演技をするじゃないですか。でまあ素晴らしい演技を、もう渾身のこの演技をしたとしても、それはやっぱり嘘なんですよね。これは一流の役者の佐藤浩市さんが何かの映画の舞台挨拶で言ってたんですけど、まあいい年した役者が
鉄砲持って走り回ってると、子供のごっこ遊びと同じですよっていう話をちょっと言っていて、それは謙遜して言ってますけど、基本やっぱりごっこ遊びなんですよね、映画っていうのは。ごっこ遊びの子供たちはそのドラマの真似をしてるけど、そのオリジナルのドラマ自体もごっこ遊びなの。そういう構造になっている、そういう嘘がまずあるんだなということですよね。あとこの映像特有の嘘っていうことで言うと、時間経過の嘘、これが大きいと思うんですよ。映画とか映像に似ているもので、舞台のお芝居があるんですけど、舞台のお芝居っていうのは例えば3分間のシーンをそこで演じますといった場合は、3分間で客の前で演じるわけですよね。ところが映像の中の3分間のこのシーンっていうのは何時間かけて撮ったかもう分かんないぐらい嘘ついてる場合が多いと。まあ、問い方によっては3分間で撮る時もあるんですけど、もう一晩かけてようやく撮ったアクションシーンで編集したら3分間なんてこともありますから、そういう時間的な嘘はつける。こういう特徴っていうのをうまく使うと、まあ、映像作りとか特撮作りに利用できるなっていうことがあるんです。まあ、例えば私なんかも自分の映画を作って出ますけど、もう全然セリフを覚えられないんですよ、自分で書いてるより。もうだけどこう長いセリフ何とかしなきゃいけないんで、もうカット割りをしてアップになったり後ろ姿になったり聞いてる人の顔を撮ったりなんかして編集すると、長々としたセリフよく覚えたなお前っていう、ね、そういう映像にして、まあ、自分のところだけ大抵それで凝って作るんですけど、そんなようなごまかしをすることが自然にできると。これがちょっと醍醐味っていうか面白さだなっていうふうに思いますね。で、その今言った編集というところ、これカット割りって言われる技術を使いますよね。例えばここ今学校の教室だとするじゃないですか。で、学校の教室で、何か芝居をしていると、誰もいない教室にドアが開いて、生徒が一人入ってくると、でなんかキョロキョロしながら自分の机まで来て、何かもう落ちたものを探してるらしい。で、机の中覗いたり何か拾って何か読んでるっていうようなお芝居を、もし舞台の芝居として作るとしたら、今の流れを客の前でやるしかないんですよね。じゃあそれを映画にしようとした時に、客席と同じ場所からカメラで撮ったらどうなるかと、入ってくるのは分かって、まあ、男の子が入ってきたなっていうのは分かるんですけど、その後はほとんど何やってるか分かんないんじゃないかと思うんですよ。で、すごく出来上がってみると退屈だということになってしまうと。これは映像にするとしたら、まあ、初めに全体がなるべく映るような映像にして、ドアが開いて入ってくると、で次にこう自分の席の近くに来てひざまずいてこう何か探してるっていうのは見えるような位置から撮ったりとか、それから机の中を覗き込んでるっていう動きをした後に、まあ、切って机の中をアップで撮って空なんだなってことが分かるような映像を入れるとか、物が落ちているっていうものを拾い上げる手のアップを撮ると、あ、このくらいの大きさの小さな白い紙切れなんだなって分かると、それを開いて読んでいる顔も表情も分かるとっていうふうに割っていくと、なんかちょっと映画っぽいような気がしませんか。これがただ単に細かく割ればいいかっていうとそうでもなくて、見たいなと思うところを見せてやると、まあ、コツとしてはちょっと遅れて見せてやる感じなんですけど、見たいなと思ってないところをポッと見せられてもちょっと混乱しちゃうんですよね。だからあれ何を拾ってんだろうっていうふうに思いかけたところで、その拾っているもののアップにポッとつながるとか、机の中を覗いたっていう動きの後にどうなってるのかなと思ったところでちょうど机の中を映すみたいな、そういうカット割りをするっていうことによって、まあ、見ている人の、その欲求を満たすような感じ、ストレスがなくなるような感じになるんですね。これはカット割りの効果で、もう一つカット割りの効果っていうのは、その退屈さがなくなるとか刺激があるんですよね。今みたいに意味のあるカット割りっていうのは、見えないから見せるっていうカット割りがあると、
あとはそれ本当は別に何も新しい情報はないんだけど、カットを割ることによってリズムが出て見やすくなるっていうこともよくあるんですよ。まあ具体的に上げ出すとキリがないんであんまり言いませんけど、普通だったらここカット割らないよなっていうところをちょっとカット割って見ることによってすごくリズムが出て気持ちいい画面になるっていうのをちょっと見たりすると真似したくなっちゃって自分たちでやったり見たりするんですけど、でこの今このフレームとカット割りっていう話っていうのはちょっとまあ知ったかぶりして難しい言葉を出すとですね、エーゼンシュタインのモンタージュ理論っていうのがありまして、全然違う映像を組み合わせてみるとそこに全く想定してないような意味が出てきちゃうということがあるんですね。よく言う具体例で、公園のベンチに座っている男がいると、で遠くを見ているっていう映像があって、で次に何かを挟んでその男の顔のアップにもう一回戻るとという映像を先に撮っておいて、そこの間に何を挟むかによって最後の男の表情が違って見えるんですよ。途中にその砂場で遊んでいる子どもの映像を入れるとなんか穏やかな表情に見えるし、ここで真ん中になんか若者同士が喧嘩しているような映像を入れると、あ、嫌だな、こっち来ねえだろうなっていう嫌な表情に見えると、そんな風にこのカットをつなぐということでも効果が出るっていうのがちょっと面白いですよね。それを応用すると、まあ、通常のドラマでなくてもこの特撮映画とかっていうのもよく出てくるんですけど、裸のガンを持つ男っていう、まあ、コメディのシリーズがあって、その作った人たちがもっと過去に作ったフライングハイっていう映画なんですけど、まあ、ご存知かどうかは分かりませんけど、まあ、同じようなコメディのシーンの連続なんですよ。でよく映画の中で、戦争映画で捕虜がこう監禁されている部屋とか、警察に捕まっている人が毎日毎日コツコツとこう壁に穴を掘って脱獄するような穴を毎日毎日掘っていくっていうような映画があるんですけど、それのパロディの場面があると。でもう何年もこう監禁されていた博士がトンネル掘ってたっていう設定なんですけど、でそこに主人公を助けに行っちゃうんですよね。そうすると、助かるのはいいけどせっかくこの掘ったトンネルがなんかもったいないねみたいな話をして、で主人公がそのトンネルのこの壁に開いた穴から外を見てみると、そこに穴が開いてるんですけど、もう舗装された道路で、上にはちゃんとライトもついていて、2車線のもう高速道路のトンネルみたいなトンネルがつながってるわけですよ。で首出していい仕事だねっていう場面のそういうギャグがあって、これ何が面白いかっていうと、そこにそういうセットを作ったわけじゃなくて何もしてないんですよ。首を突っ込んでいるって映像があって、あと高速道路のトンネルで撮った映像をつないでるだけなんですね。そのなんていうんですかね、このバカバカしさで笑ってしまうと。これもだから特撮という厳密に言うと何か特殊なことを撮影してるわけじゃないんですけど、編集によってそのなんか違う効果が出てるっていう面白さ、そういうのはあると思います。でまあ今言っているのは大体映像の特徴みたいな話から、はい、話してるんですけども、まあ、特撮っていうのは何かと、まあ、みんな ご存知だと思いますけど、特殊撮影の略ですよね。で初めにこの特撮の講座の話を伺った時に、どういう切り口で言ったらいいのかなと思って、特撮は CG じゃないものが特撮だっていうようなそういう分け方もあるし、特殊効果の中の特撮の部分なのかなとかいろいろあったんですけど、まあそんな厳密なカテゴリー分けをしてもしょうがないんで、まあ、トリックだと、本当はこれこれなんだけどこれこれに見えるっていうものを全部特撮っていうふうに考えたのが面白いかなと思って、そう考えるとですね、特撮はもう全然特殊なものではなくなってしまうんですよ。日常的なもの、ここで今
こういうメモを書いてきて何を話そうかなっていうのが項目が書いてあって、自分の想定の中では女性が受講生の中にいると思ってなかったんでちょっとこれを言おうかどうしようかなと迷っているところもあるんですけど、まあ、別にあの対はないんでちょっと軽く言いますけど、あの特撮の中にはやっぱゾンビのメイクとかそういうのって特撮の特殊メイクの類なんですよね。もう立派な特撮なんですけど、だけど、まあ、基本的にそういうメイクっていう系統は特撮に近いものがあるじゃないですか。それが最近は聞くとその若い女の子なんかが瞳を大きく見せるためにコンタクトを入れてとかっていう話を聞くと、それもほとんどあの手法としては一昔前の特撮の本に書いてあるやり方なんですよ。そんなこと今普段日常生活でやってるんだと思って、まあ、なんかだから特撮がどうこうって言っててもそんなの知ってるよって話ばっかになっちゃうなっていうそんな気もしてるんですけど、あとはその映像の中の特撮っていうことで言うと、うん、特撮映画ではなくても例えば雨が降っているシーンなんていうのを撮った時に、これは雨っていうのはもう撮影の都合に合わせてうまく降ってくれるわけじゃないんで、放水車を呼んできて水撒いて雨のシーン撮るわけですよね。これは特撮ともう言えるんじゃないかと、雨を降らしちゃってるわけですから。あとはもっと地味なところで言うと山田洋次監督の男はつらいよシリーズなんていうのが好きなんですけど、およそ特撮映画とは程遠いイメージですけど、例えば江戸川の土手で寅さんが向こうから歩いてくると、で画面のいいところにこう彼岸花が咲いてると、あよくあんなうまいところに咲いたもんだなと思ったらそれは大間違いで、ちゃんと植えてるわけですよ、その画面のいいところに植えてると。でそれまあちょっと山田洋次監督のすごいなという思うところは、あの監督のチームは山田組っていうふうにちょっとみんなから尊敬されて言われてるようなチームで、何がすごいかというと午前中撮影が終わって午後からそこを寅さんが歩いてくるシーンを撮ろうというのはもうスケジュール決まってると、で監督がその土手に行ってこう眺めてるんですね、あそこを寅さんが歩いてくるなと、あの辺に彼岸花が欲しいなって思うじゃないですか。だからじゃあお弁当食べたらあの美術さんにそう言って植えてもらおうって思ってお弁当食べて、で食べ終わってそこ来てみるともう終わってるらしいんですよ。もうそれはチームは監督があそこで立ってあそこを見てるって言った時点で何が欲しいだろうかっていうのはもう意思疎通ができちゃってるんですよ。ちょっと不思議な世界なんですけど、そんなようなチームで映画撮ってるんで、まあ、出来はあその地味な映画と思うかもしれませんけど、もうなんかすごいですよね、スペシャリストの集まりで。そのエピソードを聞くとかっこいいなと思うんですけど、そんな中で映画を撮ってる人らしいですよ。まあ、あとはあの特撮らしくない特撮という考え方では、アクション場面っていうのも、まあ、別に特撮のイメージじゃないかもしれませんけど、これもカメラを使ったトリック、本当は当たってないのに当たってるように見えるっていう、例えば格闘映画とかですね、こう殴られた場面っていうのもこう実際に殴ったら痛いわけで、こう殴るわけじゃなくてカメラから見て殴っているように見えるところを通過させるわけですよ。でそれに合わせてこうリアクションを取ると殴ったように見えるっていう、それはもう手法考え方としては特撮なんですよね。そういう中であの特撮映画ではないけどもそういう特撮の場面はいっぱいあると。でそのトリックの比率が多いと、例えば怪獣が出てくるとかそういう比率が多くなってくると、まあ、どこが正か分かりませんけど、あの特撮映画っていうふうに言われるのかなというふうに思います。で特撮の目的は何かと、まあ、特撮その怪獣を出したいとかでも別にいいんですけど、まあひっくるめて言うと、さっき皆さんがワークショップで書かれたようなストーリーがあって湧いたイマジネーションがあるじゃないですか。それを実現させようとした時に、すんなり撮れない場面は出てくるんですよ。でそれがそれを何とかするための手法
手段がそれが特撮だろうというその必要から生じたもんだっていうことですよね。でこれあの私なんか趣味でこう映画を撮ってたりなんかすると、まあ、日常的に特撮の場面が入ってきちゃうんですけど、良くない癖がつくんですよ。話を考えてるときにこれどうやって撮ればいいのかなって考えちゃう。これはねもう絶対良くない癖なんですよね。もう話で膨らませなきゃいけないときに先にもう自分で制約を考えちゃうと、面白い場面思いついたんだけどこれちょっと撮れないよなと思って止まっちゃうと、これはこうじるとですね、小説を書いているのにこれ3人のスケジュール合わせるの大変だよなとか本当に一瞬思って手が止まっちゃうんですよ。もうなんか職業でもないのに職業病みたいな感じなんですけど、だから皆さんはまあ分かりませんけど、この話を考えるときはそういうことはとりあえず一旦忘れてもう自由に考えて、その後じゃあそれどうするのかっていうことで切り替えた方が楽しいんじゃないかなっていうふうに思いますね。で特撮の神様っていう言い方をするじゃないですか。特撮の神様といったら誰ですか。円谷英二、本名津村屋英一らしいですけど、まあそんなことはどうでもいいですけど特撮の神様津村屋英二、あとは私が好きなアメリカ映画でレイ・ハリーハウゼンとか、これはもう本当に神様なんですよ。70年代80年代に60年代からかな活躍したような恐竜が出てくるような映画があったりとか、10年ごとに撮った3部作のシンドバッドシリーズなんていうのもあって、もう本当に作ったミニチュアのその人形なんだけども命が吹き込まれてるっていう本当魔術師的なものがあって素晴らしいんですけど、この円谷英二もレイ・ハリーハウゼンもやっぱりミニチュアの達人なんですよ。で特撮の中のこのミニチュアっていうのはまあなんていうか小さな花形というか、もう特撮といったらミニチュアっていうふうに言ってもだいぶ半分ぐらいそれで説明つくんじゃないかっていうぐらいのものだと思うんですけど、考えてみるとミニチュアっていうのは皆さん好きなんですよね。自覚があるかどうかは知りませんけど、多分日本庭園なんていうのがあれミニチュアですよね。もう海があって島があってみたいなミニチュアセットを庭に作ってる、盆栽なんていうのもそのさらにちっちゃいミニチュア、あとは各種模型プラモデルだとか、プラモデルなんていうのは日本はもう世界最高の水準ですからね。昔は共産圏の軍隊が日本に来て西側の戦闘機のプラモデルを大量に買ってって本当に軍事的な作戦の時にそれをシルエットとして使ったらしいんですよ。識別するのに正確だからいいらしいんですけど、そんなぐらい模型のレベルが高かったりすると、あとは人形遊びとかドールハウスなんてのもミニチュアでしょう。ままごとの遊びなんていうのも私も子供の頃よく近所の子と遊んでましたけど、ままごと自体は嫌いだったんですけど、そのちっちゃい皿とかがもうたまらなく面白くて炊飯器とかもうこれは面白いなって、それをちょっと借りたくてままごとにしょうがないから付き合ってたっていうのがあって、最近ではデジタルカメラのミニチュアモードって知ってます？僕は持ってないですけど、我々はミニチュアセットを作っていかに本物らしく見せるかを苦心しているのに、ミニチュアモードで撮ると本当の風景がミニチュアに見えるという、何をやりたいんだっていう、ね、ちょっと複雑ではあるんですけど、これ逆に撮るとじゃあそのモードで景色を撮って他の場面も撮ればミニチュアと区別がつかなくなっていいんじゃないかななんてちょっとアイデアを湧いたりするんですが、まあ、ミニチュアが好きな証拠として、まあ、東武ワールドスクエアなんてのもミニチュアだけでテーマパークになってますよね。で、なんで映像はミニチュアが使えるかと、舞台 の話の中でミニチュアは使えないんですよ。なんでかっていうとさっき言ったフレームとカット割りがないからですね。
映像だとそこでカットして急にミニチュアが映ってもこれ10分の1ですっていう注意書きが出ない限りはみんな同じ スケールだと思って見るわけで、本当は小さいんだけど大きく見えると、実物大に見えるっていうそのトリックを使ってるっていうことですよね。で、まあ、一通りこれでミニチュアがあったりとかメイクがあったりとかっていう、まあ、雨降らせたりとかっていうのもそうなんですけど、特撮があるという話をして、ちょっと実例として本当はですね、本物の映画のなんか写真とか使えればいいんだけど、ちょっとややこしそうなんで自分で作った映画のものをいろいろ持ってきますけど、これ見えますかね、これセーターを着た女優がいて後ろにストーブがついてるだけなんですけど、まあ先に種明かしてると、これは撮ったのは夏なんですよ。夏に回想シーンとして、冬の場面が撮りたかったと。で、冬といったらもうセーターだろうと。で、できれば後から考えればこのカゴの中にみかんでも入れとけばよかったんですけど、ちょっとそこまで気が回らなくてやらなくてですね。で、まあ、ストーブを後ろに置いて、まあ、火つけてしまえば完璧なんですけど、このために石油もう一回入れるかって話で入れなかったんですよね。で、入れずにこの赤いところだけ合成してちょっとついてるように見せると、これをポンと出すと、まさかそんなことしてるとは思わないわけですよ。そのために合成してまで撮ってるとは誰も思わないんで、まあ、バレずに済むと。もう一生懸命こうバレないように仕向けるのが面白いんですけど、あとこれも自分で撮った、コメディ映画みたいなものなんですけど、これ何が、面白いかというとですね、撮影するときにこの役者さん2人のスケジュールが合わなかったんですよ。全然スケジュールが合わないということは一緒になっている場面撮れないんですよね。で、そういう撮れないときにどうするかっていうと、一つはもう、ストーリーを変えちゃうと、設定を変えて1人だけの場面にする、これは可能なんですよ。もちろん筋から言ったら別に2人でここの掛け合いをする必要はなくて、それこそテロップで言ったっていいし、ナレーションで言ったって筋は通るけど、そういうもんじゃないじゃないですか。この席で言うのも当たり前すぎますけど、だからこの2人にちょっと面白い掛け合いっていうのがもともと想定して自分の中であったんで、これは実現させなかったと。で、ちょうど1週間こうスケジュールが変わっちゃってるんだけど、なんとかまあ撮れるだろうっていうことで自分でこの特撮用に予定組みまして、で撮って、まあ、2つ画面を合わせてると、まあ、これたまたま真ん中に線が入ってるんで変な感じではありますけど、似たような場面で、これもそうなんですよ。これも2人の女優さんが喋ってるという場面があって、そのシーンの中の一つなんですけど、それぞれの人の顔のアップはまあそれぞれの日に撮ればよくて、で、こうでもそれだけだと2人一緒にいる感がないんで、ところどころこういうふうに合成して2人一緒にいるっていうふうにしてるわけです。まあ厳密に言うと後ろの背景のなんかこの棚がちょっとずれてるんじゃないかとか、水槽が金魚が入った水槽が急に長くなってるとかちょっとあるんですけど、その辺はまあなるべくこの前回撮ったやつを見ながら、もうちょっとカメラこっちだなとか、この線から出ないでねとかっていうことをやりながらこう撮ると、こういう撮影っていうのはおおむね俳優さんには不評です。やめた方がいいですね。やっぱり俳優の人、特にこの本職の俳優の人に頼むんですけど、やっぱりその人のこの息遣いだったりとか呼吸に合わせてやり取りをするのが芝居なんで、このいない相手にこう言ってると思ってリアクションするっていうのはバカバカしくてやってられないらしいんですよ。だからまあ不評なんですけど、我々としてはこの自分で思いついたイマジネーションを実現させる方が優先なんで、そこはちょっと説得してやったということですね。あとはですね、これはちょっとなんか見せるのもどうかなと思うんですけど、ちょっと分かりにくいんで口で説明しますが、漫画のブラックジャックってあるじゃないですか、手塚治虫原作ブラックジャック、あれ実は子供の頃から好きでやってみたかったんですよ。で、まあ、ブラックジャックの傷を作ってですね、ラテックスのゴムで作って顔に貼って、毎回撮影のたびにこうファンデーションでそれをなじませて、もう最後の方は自分で鏡を見ながらこう傷をつけるのもすごくスムーズにできるようになってしまってですね、ちょっと撮影終わって何かにこれ活かせないのかなと思ったぐらいなんですけど、
あとはこれは、これ映画じゃないんですけど、うちの弟なんですよ。で、別に自分のポルシェは自慢してるわけじゃなくて、乗っている車はこの後ろにある白い軽自動車なんですけど、要は自分で作ったプラモデルがうまくできたんで合成したってだけなんですが、ただですね、まあ、こういうプラモデルって身近なものでも、これはもう完全に特撮に使えますよね。まあ、金持ちにポルシェ返してくれればそれに越したことはないんですけどできなくてもこれを見るとなんかいろいろできるなっていう可能性が膨らむじゃないですか。あとさっき言ってたミニチュア、ミニチュアっていうのはやっぱり面白くてですね、ついついやっちゃうんですが、さっきのブラックジャックっていう映画の手術シーンがあって、顔のアップとかはもちろん撮ってるんですけど、やっぱり手術シーンをこう全体を見せたいなという一つとかして、こういうミニチュアの人形を使ってですね、これだけで見るとバカバカしいと思うんですよ、人形なんで。なんだけど、本編見てもバカバカしいと思うかもしれないですけど、まあ、流れとして、まあ、手術室でから撮ってんだなと、で次に顔のアップがあってっていうふうにすると、まあ、画面の構成上としては予定通りに成り立っていると、成り立たせるためにこういうミニチュアを作るというのがありますね。あとはこれ、なんだ、タイのお頭付きのこういう皿ですよね。この宴会の場面が撮りたかったんですけど、もうこのじゃあこの撮影のためにタイのお頭付きのものを買ってくるかって言ったら、そんな気はさらさらないわけですよ、もちろん。で、何をするかというと、こういうものを作ると。これはね、紙粘土です。紙粘土、後ろから見ると、こんな感じです。こういうのを作ってですね、完全に多分これ本末転倒というか目的に失ってるんですけど、これ作るのが楽しいんでやってるようなところはあるんですが、こういうのを作って、このさすがに粘土なんで、この体のところにラップを置いてですね、そこに全然タイじゃない刺身を並べて、タイのお頭付きのシーンを撮ったんですけど、そうするとこの尻尾なんていうのは、この尻尾の感じ出すためにアルミホイルを使ってこう筋を描いたりしてたりする。で、皆さんご存知かどうか知りませんけど、タイっていうのはマダイとマダイに似たタイがいくつかあって、見分け方がいろいろあるんですよ。本物のマダイというのはこの尻尾の縁が黒いんですね。っていうのをたまたま知ってるとやるじゃないですか。撮るときにそれを見せたかったりするんですもう完全に本末転倒になってしまうので、気をつけたら、せっかく作ったからと言ってやめた方がいいですね。それはちょっと客観的にやった方がいいなという感じ。あとはですね、ミニチュアの応用例の一つで、ちょっと分かりにくいですけど、旅館の玄関なんですね。で、玄関でなんとかなんとかご一行様っていう看板が立ってるっていうような場面を撮りたかったんですが、まあ、これは本当に撮るとしたら、もちろん旅館を借りて、実物大の看板をそこに置いて、放水車を呼んで水をまいて取って、何十万かかるわけですよ。雨の場面ってことですか？雨の場面で、これちょっと分かりにくいですけど、雨が降ってる場面なんですね。で、これは、まあ、もちろんお分かりでしょうが、ミニチュアで撮ろうということで作りました。で、雨といったら、まあ、シャワーだろうか、風呂場に持っててですね、このミニチュアセットを置いてカメラをセットして間をこうシャワーでかけると。ただこのミニチュアセットも紙工作なんで濡れちゃまずいし、カメラも濡れたらまずいっていうんで、はたから見ると間抜けそのものの映像なんですけど、図なんですけど、結構こう緊迫するような、その水かけちゃいけないっていう緊張するような、そういう撮影なんですけど、まあ、大体この特撮っていうのは、その撮ってる時に間抜けであれば間抜けであるほど楽しいと、もうついつい自分でこうバラしたくなるようなね、バレないようにやってるはずなんだけど、誰も気づいてくれないと、いや実はねって言いたくなるんですそういう特徴があります。あとちょっとこれもまた見にくい写真になっちゃったんですけど、さっきのブラックジャックという映画で膝に顔ができてるという場面が撮りたかったんですよ。で、そういうダミーのものをラテックスゴムっていうのを作って、膝にペタッと貼って、そんなダミーを作ったと。で、用意してる最後のこれは、一番初めに撮った探検映画なんですが、
川口浩探検シリーズというあのテレビにありまして、大好きだったんですけど、その、完全な映画版を作りたかったんですよ。もうあのパロディとかではなくて、もうインディ・ジョーンズかっていうぐらい、もう本当の探検者としてやりたかったと。全くギャグとかなしっていうのを撮りたくてやったんですけど、遺跡の場面とかっていうのも、まあ、ドラマ場面は洞窟の中とかで撮ってるんですが、まあ、この遺跡全体っていうのはもうその映像は欲しいと。当然ミニチュア作って、当時はまだあのパソコンでデジタル合成ができなかった時代なんで、もうミニチュアで作ったらそれでおしまいなんですけど、最近はもうデジタル合成うまく使うとミニチュアセットに人だけは本物とかってもやればできそうなんで、結構これはリアルな場面というのも可能かなというふうに思いますね。じゃ特撮の発想法というか、どういうふうに考えて作っていけばいいのかなっていうことなんですけど、まあ、初めに先にこのイマジネーションがあって、それを実現させようとしてもがくだけのことなんですが、コツとしてはやっぱりこの画面の中でそれらしく見えるかどうかということなんですね。例えばだから険しい崖を登っているっていうシーンがあるとしたときに、何も工夫せずに考えてしまうと、険しい崖を探してそこを危険を冒して登っている場面を撮りゃいいんじゃないかと思うと思うんですよ。それは危険は本当に危険なんだけど、危険に撮れるかどうかも危険に見えるかどうかがまず分かんないと。あと実際危ないんでやめた方がいいんですよ。なんで発想法としては岩場に行ってですね、なだらかな斜面か、あるいはもう平坦でもいいから岩場で撮影すると。ただそれを撮影するときに普通に撮っちゃったら四つん這いになってる変な人になっちゃうんで、カメラを傾けると。カメラっていうのは通常は水平で撮るっていうのがもう暗黙の了解じゃないですか。っていうところで、まさかカメラ傾けて撮ってるとは思わないわけですね、みんな。だからその45度とかもっと急な崖をよじ登ってるように見える角度にカメラを傾けて撮るとっていうと、これ意外とうまくやるとリアルにできるんですよ。これを見るとすごくバカバカしいような感じに思うかもしれませんけど、実際ハリウッド映画のザ・フライとか、スタンリー・キューブっていうの2001年なんかでも同じような手法で天地逆にしたセットの中で撮ったりとかってしてますから、発想としては全然普通の、プロが使うような手法でもあると思うんですよね。そういうような、水平を無視するとかっていう手も使えるかなと。あとさ、特撮のさっきの、ワークショップの話と絡めようかなと思ってたんですけど、ピコゾー先生のワークショップがどういう形になるか全然聞いてなかったんで、まさか文房具ネタになるとは知らなかったんで、ごく普通に特撮ヒーローものをもし撮るとしたらってことでちょっと考えてたんですけどね。でもどういう手があるかなと。特撮ヒーローものっていうのは結構、大変な部分があって、私はもう何年かな、25年30年ぐらいの知り合いで、いまだに特撮ヒーローものを撮ってる仲間がいるんですよ。でたまに撮影の手伝いとか行くんですけど、ヒーローの方はそれほど問題ないんです。問題は怪人の着ぐるみがでかいし重いし、もうこれ大変なんですよね。もう前もよく見えなくて、ヒーローは動きが大きいんで結構視界がいいんですよ。怪人の方は造形優先しちゃってるから全然見えないんですよね。だから移動するときにみんなでこう手を貸してやって、後ろの人はこう尻尾持ってあげてやんないと移動できないぐらい大変で、僕もこの間尻尾持ちの係をやってたんですけど、だからこれもしヒーローものやるって言ってもこの怪人が多分ネックだろうなと。なんでもし撮るとしたら怪人がもっとラフにできるような紛争にするか、思い切ってもミニチュアを使ってしまうと、ぬいぐるみみたいな怪人を作って、それだともう家庭科の延長だとか図画工作の延長で作れるじゃないですか。そのミニチュアとそのヒーローの主人公のこの人の組み合わせを
使うと、さっき言ったフレームとカット割りを使えば主人公が振り向いた次に怪人のアップっていう時にミニチュアになってても成り立つはずなんですよね、というふうに組み合わせていくと。ただ問題はスケールが違うものっていうのはそこになかなか一緒にいられない、一緒にいる感が出ない。これは一緒にいる感をなんとか出さないと、少なくとも時々出してあげないと、これミニチュアなんじゃないのってすぐバレちゃうというか、まあ、バレてもいいんですけど、なんか楽しくないわけですよ。完全にハリーハウゼンの特撮になりそう。それが今ハリーハウゼンって今言われましたけど、レイ・ハリーハウゼンの特撮っていうのはですね、人が骸骨の子と戦うような場面があって、骸骨は骸骨でミニチュアで撮るんですけど、まずその骸骨がない状態で人がパントマイムで演じるんですよね。それを撮影して、それをスクリーンに映して、それに合わせてその骸骨の人形を置いて一コマ一コマ撮ってたんですよ。まあこれ実際には半透明のスクリーンで後ろから撮ってたりするとかっていろいろあるんですけど、これでもう手間にしてもらいにしても今だと再現不可能なぐらいの精巧な作業ですごいんですけど、まあこれは多分やってられないだろうなと、面白いけどやってられないだろうなっていう。で普通に考えて挑戦するとしたらですね、最近使えるなと思う手があって、カラープリンター、これ皆さん結構あると思うんですけど、ですね、アイデアの一つとしてはですね、その崖っぷちでヒーローと怪人が戦っているという引きの絵をまず一発目に入れようとした時に、その崖に見える岩を探して、そこにこの怪人のミニチュアを立たせるわけです。でそれに縮尺を合わせたヒーローの写真を切り抜いてそこに立てると。つい最近、今日一昨年ぐらいですかね、庵野秀明監督という人の特撮博物館でしたかね、企画展があったんですよ。で見に行ったんですが、その中で特別映像として巨神兵東京に現るという映像があって、完全にもう CG なしにして特撮、アナログの特撮だけで撮ろうという企画だったらしいんですけど、の巨神兵を見上げている人っていうのは全部写真の切り抜きだったらしいんですよね。確かに見た時にあれと思ったんだけど、まさかそんな原始的な手とは思わなかったんですよ。結構いけるなと、これは使えるんじゃないかなということで、その、引きの絵で、引きの絵ってことはそのアップじゃないわけだから、ちょっとまあ穴が隠れるじゃないですか。あれなんかヘリコプターから撮ったような映像にならないかなとか、ちょっとこうごまかすためにそこに車の1台のプラモデルでも置いとけばさらにごまかせるんじゃないかなとか、そういうようなこともちょっと考えてますね。だから特撮っていうのを何ですかね、それ自体を楽しむっていうのも楽しいし、その制約があるから何とかしようっていうことでも楽しいし、あとこういう知識があると、普通の映画を見てても結構面白い見方ができるんですよね。例えばヒッチコック監督の映画っていうのを聞いた時に、あれ特撮映画だと思います？普通あの特撮映画ってイメージないじゃないですか。でもヒッチコック監督っていうのは特撮にすごくこう造形が深くて、積極的に入れてるんですよ。ほとんどの映画の中で特撮シーンが入ってるんですよ。例えばですね、ドアの前に人が立っていて、こっちに電話があると。で電話越しにこう人を撮ってるっていうシーンを撮りたかったらしいんですけど、今ではちょっといろいろ手はあるんですが、当時撮ろうとした時にはその環境ではどっちかにしかピントが合わなかったりするんですよ、電話か人か。でも七国監督はそこで両方にピント合わせときたかったと。どうしたかと、どうしたと思います？これですね、現場をぜひ見てみたかったんですけど、画面の中で電話機がドーンとあって向こうにちっちゃい人がいるじゃないですか、っていう映像を撮りたい。こんなでっかい電話機を作って近くに置いたらしいんですよ。で撮ってると、多分見ていて誰も気づかないんですよね。それどう見ても特撮じゃないですか。特撮映画ですよね。あと一番有名なのは多分
めまいという映画、めまいカットなんていうネーミングされてるぐらい有名なめまいカットがあって、まあどういう場面かというと、高所恐怖症の男が螺旋階段を上からこう見ると、こうなんかぐわっとこう歪んで見えるっていう、まあ技術的なことはちょっと言いませんけど、その螺旋階段を真上から見てちょっと特殊な撮影をしなきゃいけないっていうカットなんですよね。それをアイデアはもう分かった、できたと。で、監督がこれを撮影しろってことを撮影監督に言うんですけど、うまくできなかったらしいんですよ。螺旋階段を垂直にこう移動しなきゃいけないんだけど、それもまず危ないしうまくいかないし、でも試行錯誤してた。それを見てハッチコック監督が、何やってんだと、螺旋階段の模型作って横にして撮りゃいいじゃないかって、で撮ったらしいんですよ。あの有名な映画がミニチュアでしかも横になって撮ってるっていうのは多分気づかないと思うんですよね。ハッチコック監督っていうのはそういうふうに、普通特撮ミニチュアとかを使わないようなところでも自然に使ってると、もう特撮映画の一つのお手本だと思うんですよね。まあ映画のその見方というのも特撮の知識があるといろいろ面白い見方ができるっていう楽しみがありますけど、ぜひですね、ここは今もうビデオカメラ皆さん多分お持ちだし、パソコンとかも安く買えて環境とか整えられるじゃないですか。ほんの25年ぐらい前、今と同じことをやりたかったら200万ぐらい買ったんですよ。ビデオカメラを2台揃えて、編集機を買って、テロッパーというテロップ入れる装置を入れて、エフェクトをかける装置を買って、いろんなことやって、カメラも高いし、200万かかってたのが今パソコン1台とフリーソフトでできちゃうっていう、これをちょっと利用しない手はないだろうなというふうに思うんで、ぜひこのピコゾー先生の講座を利用したりしてですね、ストーリーを作って、それを映像化して、映像化をするときにその制約を克服するために特撮を使うっていうような、こういうことをやって楽しんでいけたらいいんじゃないかなというふうに思います。どうですかね、なんか特撮ちょっとやってみようかなっていう気が湧いた人はいますかね。それやるんだと思ってそれはちょっと難しいですね。そうか、誰かのやつがピックアップされて何かちょこっとやるんだと思ってました。そうですか、今度やりますよ。それはリアルタイムで今やってって言った時、多分プレッシャーに弱いんで失敗すると思いますけどね。それを講座の中でやって発表するってことはできると思うんですけど、ビデオ講座みたいな、この場でやってって言ったら多分ね、パソコン立ち上がらなくなっちゃうと思うんですよ。なかなかよくあるじゃないですか、そのパソコンで実演してみようと思ったらなかなか画面出ないとかなっちゃうなと思って、あまり賛成しませんけど、撮るのはあんまりできるんですよね。さっき言った崖のシーンとかね、どんな感じが見てるみたいな、そう やってみたいというか、閉じてみたいというみんなの実際にこうカメラ傾けて撮るだけではないと思うんですよ。そうですね、だからそれをこう自分でやりゃいいんだけど、みんなでやると面白いけど、そうですね、そういうのもできるかもしれないね。登ってる人がこう映すことができるのが面白いから、そういうのってやっぱ屋外ですよね。そうですね、中でもできるけど、変な技はみんな身につくと思いますよ。崖に見せるときには重心をこうすればいいんだとか、ああ分かったっていうね、もう二度と使わない技術がどんどん身につくとそういうことはあると思いますね。それ次やりましょう。ぜひ都内でやりましょう。あとは特撮に限らず、その映像っていうのを、今日言いませんでしたけど、やっぱり基本的なルールがあって、決まりではないんですけど、やっぱりそのルールを、破って撮るとちょっと変な映像になっちゃうんですよ。それは例えば、聞いたことあるかもしれないですけど、イマジナリーラインを守れとかっていう言い方をする、どういうことかっていうのはちょっとピンとこないと思うんですけど、実演してみると、あ、なるほど、こういうふうに撮ったらこういうふうに変に見えるのねっていうのが分かるかもしれないですね。それはそういうの次の課題ということで、はい、話は以上です。はい、ありがとうございました。